さあ、競技の方は S2 クラスラストゼッケンが走行しました。ゼッケン54番、太郎選手、走行は爆発だ。トヨタバリに、太郎選手、フォーチュンインテグライです。ニューフォーシーカーのエントリーです。昨年の中央区がフランスに大好きは大好きペナルティーで4位に進みましたが、第1節は見事インサイドに進みました。ライバルとの激しい追い上げをしたいと思いますが、いいところを見せられるのか、それともライバルたちに見せられるんでしょうか。年間は40秒、年間はジャスト40秒という太郎選手の真っ白なインテグラ、高中インテグラが走行中です。おっと、タイロンペナルティーか、太郎選手、やってしまいました。タイロンペナルティー1。さあ、何度言っても、皆さん2本目のパイロンをどうしても当たるみたいです。さあ、そして見事なパイロンは福田佐藤選手。